え掃除機を買いました。コードレスの、コードレス、スティック、キャニスターじゃなくてスティックのやつで、手頃な値段のやつを買いました。商品はアイリス大山 KIC、 型番が KIC-SLDCP6 ピンクと。ちょっと今日はこれを開封していこうと思います。まあいっか。うん。え？これとちゃん、保証書。保証書はなんか保証番号。あんた晩ご飯何時頃7時半、8時ぐらい。ここにはいっぱいやから。なんか保証書入ってるじゃん。これは納品書やな。3つや。まあこんな感じ。動画撮ってる。で、どこにあるの？
が本体で延長パネル、延長パネルでフロアヘッド、ね、フロアヘッド、フロアヘッドで、付属品、ね、付属品、スタンドってどれかな、これがスタンドか、スタンド、これがスタンドで、これが支柱か、これが支柱で、これがフロアヘッド、これがフロアヘッドね、でモップ、静電気モップ、そしてこれ何や、これは支柱、これが支柱、これね、これ何、あ、モップ、まあなんかよくわかんないけど、でこれ使いです。でダストパック、ネジ2本、予備接着シートと壁掛けパーツ、準備、スタンドの組み立て、支柱をカチッとするまではめると、こうかな、はい、カチッというまで、はい、はめました。でこれか、モップ帯電ケース、何差し込む、上端の、何差し込む、これか、これ、こうか、で、次が充電アダプターの充電コードをスタンド背面のコードクリップに固定する。これちょっと置いといて、次はクリーナーの組み立て。本体と延長パイプをカチッと音がするまではめ込むと、こういうことか。カチッでフロアヘッドとカチッと音がするまではめ込むと、こ
の勝ちまず充電充電がされてないので、充電がされてないので、充電すると。とりあえず、これを充電しないといけないみたいなんで、とりあえず前編でここまでです。